東海クイーンカップということでね、やっていきましょう。秘密結社ペガミ総帥ハッチでございます。こちら、ヤトミのメインですね、11レース、3歳、牝馬の SP1 競争、ダート 1700m 戦ということでね、まあ、名古屋のね、このメンバーの中でね、1頭完全に抜けてるのがもういますよね、ということでね、まあ、もちろん南関東からの参戦があるんだけれども、まあ、その参戦がある中で、まあ、今回に限って言えばね、まあ、メンバー的にも、まあ、勝ってくれなきゃ困るなということで、軸は8番のセブンカラーズ。まあ、前走ね、6馬身差で6連勝を決めたというね、重賞制覇。まあ、地元勢はね、もうそういう勝負付けが済んだというふうな言えるメンバー構成と考えると、まあ、この馬をまず軸でいいんじゃないかなというふうに思います。まあ、そしてね、紐探しということで言えば2番のエイシンメヌエット。まあ、前走若草賞ドンコ記念3着は、まあ、このメンバーの中では、まあ、セブンカラーズを除いたら、まあ、最高の成績ですよね。まあ、継続騎乗できてますし、今回もまあそこそこは期待が持てるんじゃないかなというふうに思います。まあ、そして5番のティーズブライトはその4着馬。まあ、前走がね、まあ、これまでと比べて追走に苦労した、まあ、出遅れたのかなというようなところで、今回ね、まともに出れば、まあ、エイシンメヌエットとの差は逆転してくるのかなというふうには思います。まあ、そして7番ボルドーグリフォン。浦和桜花賞7着ということで、ね、南関東のクラシック路線ではやや厳しいからこその参戦ということになったと思います。まあ、とはいえね、レベル差があるので、まあ、ここでもね、上位争いはしてくるんじゃないかなということでね、まあ、入れておきましょう。で、12番ネメシス。まあ、南関東の上り馬、まあ、今回ね、まあ、どこまでやれるかという点では、岡部騎手を手配して、まあ、そしてね、浦和で勝ってきたとはいえ、まあ、まだね、実績がない馬ですから、まあ、こっちに回ってきたというような形で、まあ、こんな感じでね、まあ、当てに行きたいなという感じになっていると思います。てなわけでね、まあ、今回もね、こういった形でやってきますんでね、チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いいたします。今週はね、G2 2つをメインチャンネル、フェガム TV の方でね、アップできればということでね、準備してますんで、チャンネル登録の方それぞれぜひよろしくお願いいたします。以上、ハッチでした。